どうも、ナナナポテトです。今回は溶接になります。私の溶接の実力はどうでしょう。最後まで見ていってください。はじめ、あと、途中からちょっとコツがつかめました。OK。ちょっと練習。おちょっと蛇行運転してるけどいいんじゃないですか。ほいほいほい、穴は開いてやっぱり先っぽ長いうちちょっとやりづれんだよな。調子つくとまあこっちが良かったな。つうかお前ちゃんと電流流してるか。頑張ってくれ。
つも初めはちょっと調子悪いね。でもここは綺麗。くそ。本番ね、こっちへ向いて。調子の良さは初めはよしと。どうしたこれ、開けてきたのかな。なんでだ。棒が立ったのかな。このままいってないのかな。よいしょ。お、初めから盛り上がってるっていいんじゃない。おお、くそ、最後のきれいきれい。まあひっついてるね。これはひっついている。やろう。裏面からくそ、表が裏からやるんだった。あれ、やっぱり調子悪いな。これはダメな例だ。これはダメな例だな。もうちょっとうまくいくはずだったんだけどな。あららららららこれはくっついていない。おかしいな。ということでサンダーで削りながら、悪い例だもんな。サンダーで削りながら溶接し直しが